ほうれん草を反則洗い、水気を切ります。耐熱容器にほうれん草を入れ、ラップをします。600上の電子レンジで2分間加熱します。すりごま小さじ1と醤油小さじ1/2を用意します。加熱したほうれん草とすりごま、醤油を和えます。ごまの香ばしさが食欲をそそり、鉄分も補給できます。